皆様、本日は麻布動物公園にご来園いただき誠にありがとうございます。これより広島東洋カープの矢野雅也選手をお招きしてプレゼント抽選会、クリスマスカープ選手のプレゼントを開催していこうと思います。それでは早速本日の主役、広島東洋カープの矢野選手にご登場していただきましょう。皆さん大きな拍手をお願いします。はい、すでにご存知の方も多いかとは思いますが、一応ですね、一応私から矢野選手の経歴を簡単に紹介させていただきます。矢野選手は背番号61番、右投げ左打ちの内野手で大阪府のご出身ということで、はい、高校は兵庫県の育英高等学校を進学し、卒業後亜細亜大学に進学、その後2020年10月のドラフト会議にて広島東洋カープから6位指名を受け入団、今季は自己最多の93試合に出場されています。強い方、あとは 50m 走5秒9という俊足、またどんな体勢からでもアウトが取れる高い身体能力を生かした守備が、ファンの方を魅了しています。では矢野選手、本日はどうぞよろしくお願いします。はい、ではですね、まずはじめに阿蘇動物公園の園長の阿部からですね、皆様にご挨拶いたします。はい、おはようございます。皆さん、阿蘇動物公園ようこそおいでくださいました。今日寒いですね。冷蔵庫の中みたいですけど、先月ぐらいからね、西園の方の奥で親子の熊が、カメラに映ってたということで、西園しばらく閉めてたんですけども、先々週からね、ようやく、周辺でも熊がいなくなったということで、開けさせてもらってます。こんだけ寒いとね、熊もようやく冬眠してくれるんじゃないかと思ってますけども、はい、またね、このイベントが終わったら、寒いんでね、喫茶とか食堂の方でちょっと温まっていただいてね、また動物を見ていただければと思います。この阿蘇動物公園、のクリスマスイベント、これ、毎年カープの選手をお招きして、開催させてもらってますけど、今年は矢野選手にお越しいただきました。矢野選手、入団されて3年の、ね、シーズンが終わられて、今年はね、出場の試合数もたくさん出ていただいて、活躍する場面がね、多く見られたと思います。強い方でね、守備力に定評がありますけども、これでね、カープの勝ちに貢献していただいて、来年は優勝していただければと思います。ではね、今日は寒いですけども、このイベントを皆さん楽しんでください。では矢野選手、よろしくお願いします。はい、では続きまして、矢野選手からご挨拶をいただこうかと思います。矢野選手、よろしくお願いします。おはようございます。今日は寒い中集まっていただきありがとうございます。少しの時間ですが、楽しい時間を過ごせるように僕も頑張りますので、今日はよろしくお願いします。ありがとうございます。ではですね、抽選会始める前に、今日は12月17日ですが、昨日の12月16日が山本選手の特別な日だですよね。はい、皆さんご存知、カードをね、お持ちの方です。昨日が12月16日が、山本選手のお誕生日ということで、はい、25歳になられますね。はい、25歳のお誕生日おめでとうございます。25歳の、山本選手がですね、
今回もともと予定はしなかったんですが、皆さんからご質問にお答えしていただけるということですので、ちょっとね質問を皆さんから受け付けようかと思います。矢野選手よろしいですか。はい、はい、じゃあ質問、このことをちょっと矢野選手に聞いてみたいという方がいらっしゃいましたら手を挙げてですね、お呼びください。マイクを持って職員に向かいます。何の食べ物が好きですか。グラタンが大好きです。はい。はい、グラタンがお好きということで、はい、じゃあ続いてのご質問ある方。どうやったら野球が上手くなりますか。僕も小さい頃からお父さんと一緒にもう毎日野球やったんで、もう練習すれば絶対上手くなれると思うんで、練習あるのいいです。はい。はい、では続いてご質問ある方。矢野選手は広島東洋カープの選手で誰と一番仲がいいですか。仲がいいのはもうずっと一緒にいるのは菊池さんで、菊池さんとずっと一緒にいて、まあ、本当にその遊ぶってなったら韮澤とか、今年入った久保とか中村貴寛とかが多いです。はい、ありがとうございます。そうですね、抽選会の時間もありますので、あと 2,3 名様のご質問にさせていただいてもよろしいですか。はい、じゃあ、今61番の背番号をつけておられますけれども、空いてる背番号たくさんあると思うんですけども、欲しい背番号とかつけたい背番号ってありますか。将来的にはもう自分の中では4番つけたいなと思います。はい、はい、続いて、いいですか。すみません、質問じゃないんですけど、新井さんから聞いたんです。チャンスの時には俺に回し来い回し来いって矢野さんが言われて、出たら三振するんです。じゃあそういう矢野さんが大好きだと新井さんが言っておりました。また来年も頑張ってください。ありがとうございます。はい、じゃああと一方、どなたかご質問ある方、一番前に。どうやったら足が速い。どうやったら足が速くなりますか。足が速くなるのは短い距離を全力で何本も何本も走ったら僕は速くなりました。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。矢野選手ありがとうございました。ありがとうございます。ではいよいよプレゼント抽選会を始めていこうと思います。まず抽選方法についてもう一度ご説明させていただきます。本日9時からお配りしていた抽選券、皆さんお手元にありますか。はい、あの番号が書いてありますので、手元に出しておいてくださいね。この券に書かれた抽選番号で抽選いたします。はい、こちらに今ご準備しました抽選ボックスの中に、抽選券が入っております。Bye.
頑張ってよー。